一人プチ企業のすすめ、パート5。本日のテーマはあなたの価値観や経験などを、まあ、メッセージとして、伝えるのが一人プチ企業家の、仕事というですね、まあ、そういうテーマでお話をしていただきたい、お話をしていきたいというふうに思っております。で、まずですね、この情報発信、ね、ビジネスっていうのは伝えるのが仕事ですね。今私も一人プチ企業をやっておりますので、一生懸命ですね、あなたに伝えようとしております。まあ、動画を通じてだったりとか、ブログとかね、フェイスブックとかね、まあ、そういったものでこう伝えていくのが仕事なんですね。でまずやっていただきたいのは、まずね、情報発信をするんだよってことをね、覚えておいてください。で、情報発信は、フェイスブックとかブログとか YouTube、まあ、この辺りから、スタートするのがいいです。で、じゃあ何をね、発信していったらいいのかっていうところなんですけれども、3つポイントがあります。1つ目はですね、役に立つこと。1つ目は役に立つこと、2つ目はですね、楽しいこと、楽しいこと。3つ目はですね、面白いこととかね、そういった、役に立つ、ね、楽しいこと、面白いこと、まあ、そういったところをですね、意識しながら、まあ、あなたの経験をね、交えながらですね、こう発信をしていくってことですね。で、後からですね、まあ、具体的にどういったジャンルがいいのかとかね、そういうお話も、していきますが、今回はね、発信することだよってことをね、覚えておいていただきたいんですけれども、で、一番大切なのは続けることですね。続けることで、こう発信をしましょうとかね、ブログを書きましょう、フェイスブックを更新しましょうというふうにですね、言って、まあ、実際にね、やっていくと、まあ、最初はですね、反応ないです。もう反応はないです。で、そこから1ヶ月ね、毎日発信し続ける。それをですね、1ヶ月やって、1ヶ月やって、3ヶ月とか。ね、やっていくと徐々に徐々にですね、反応っていうのがね、取れてくるんですね。で、こういう感じだと思ってください。こう最初はほぼほぼ横ばい、反応ありません。でもそこからちょっとずつ反応があって、ある時を境にね、すごくね、伸びていくっていう、まあ、そういったね、成長曲線をね、たどっていくんですね。なので、こうまず覚えておいていただきたいのは、最初はもう反応があんまないよってことをね、覚えておくことによって、まあ、焦らずに済みますよね。なのでまずその3ヶ月だったら、続けるっていうね、週に5回はね、情報発信するとかね、週に3回はね、情報発信するっていうふうにちゃんと自分の目標設定をして、それをね、しっかりと続けるっていうことが非常に大切になってきますね。まあ、反応がね、最初からあるわけではないんで、そのあまりね、期待しすぎてやっていると、突然心が折れてしまうんで、あらかじめそれはね、大きなチャンスを失ってしまう、そこで諦めてしまったら大きなチャンスっていうのは失ってしまうので、まあ、今日のね、今回のお話っていうのはまずね、情報発信をするっていうね、伝えるっていうのが仕事。それはまあ Facebook とかブログとかね、 YouTube っていう、そのあたりね。で、最初は反応ないですけれども、どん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 レバレッジがかかっていくものなので、やり続ける、続ける、やめないっていうことをね、考えて、最大のね、ポイント、最重要項目というふうにですね、して、まずは情報発信をですね、しっかりと続けるっていうことをですね、意識をして覚えておいてください。ではですね、今回は以上となります。また次でお会いしましょう。ありがとうございました。